はいどうも皆さんこんにちは、レンです。ということで今回なんですけども、男性声優人気ランキング2023ということで、前回の動画からちょうど1年経ちました。男性声優さんね、まあこの1年でいろんな作品にね出演されていたり、まあいろんなことがあった中でね、1年で結構ランキングが変動したので、最後までぜひ見ていってください。注意事項として、あくまで1サイトの結果なので、このランキングが絶対というわけではありません。参考程度に見ていってください。コメント欄には自分の推しの声優さんのことを書いていってもらえれば嬉しいです。ということで早速始めましょう。第20位、小野賢章さんです。1989年10月5日生まれ、福岡県出身、 A 型です。ジョジョシリーズのジョルノ・ジョバーナ、クロコのバスケのクロコ哲也、文豪ストレイドックスの芥川龍之介などなどなど、超人気声優さんだけではなく、ザーさんの夫、まあ、さっき挙げたねジョジョとかねクロコとか、まあブンストもそうなんだけどもね、男女どちらともね見るような作品に出演されている声優さんってね、女性からの人気だけではなくて男性からの人気もね根強いということで、やっぱりねこれは上位になるよね。何よりも4歳で子役デビューをしていてね、まああのね映画ハリーポッターの吹き替えを担当しているというハリーポッター役ですよ。もうやばいよね。コメントを読みたいと思います。声高めの綺麗めの青年より実は低くてセクシーな声が魅力、動画配信内で地声や時々出るセクシーなイケボが魅力です。声がめっちゃエロい、吐息とかマジでエロい、最高。続きまして第19位、山寺浩一さんです。1961年6月17日生まれ、宮城県出身、 A 型です。エヴァシリーズの梶良次だったり、ルパン三世の銭形警部、アラジンのジーニーだったり、この方を知らないっていう人をね見つける方が難しいんじゃないかっていうぐらいね、子供から大人までみんなお世話になった声優さんではないでしょうか。アニメだけではなく吹き替えとかナレーションとかでもねめちゃめちゃ聞く声だからね。コメントを読みたいと思います。まさに七色以上の声を持つ声優さん、声優さんってすぐに〇〇さんだとわかる声一本で成功されている方と、え、これも〇〇さんなのとびっくりするほど声を使い分ける方向で成功されている方がおられると思うのですが、どちらがすごいというわけではない、成功してるんだからどっちもすごいと思う。山寺さんはまさに後者、しかも使い分けた声が、このキャラの声演技いまいちとかではなく完成度一級品という凄さ。アンパンマンのチーズ&二代目ジャムおじさんでもびっくりですが、そこにトグサ君や銭形警部という違う層も並べてみると、この人の生態どうなってるのと思わずにはいられません。何度も言うけどすごい。続きまして18位、森久保祥太郎さんです。1974年2月25日生まれ、東京都出身、 B 型です。ナルトの鹿丸だったり、メジャーの重野五郎、弱ペダの牧島、男子はめちゃめちゃ好きな声なんじゃないかなって思うほどね、もう少年心をくすぶる声ですよね。メジャーを見て野球を始めようって思った子もいるんじゃないでしょうか。コメントを読みたいと思います。森久保さんの声はとても特徴があるので、出演されていたらすぐに分かってしまうほどです。いつも元気でパワフルな声に、ラジオ番組でのトーク力が面白くてお気に入りの男性声優さんの一人です。ルックスも年々お若くなってきてるような気がしてすごいなと思います。続きまして第17位、斉藤壮馬さんです。1991年4月22日生まれ、山梨県出身、 B 型です。配給の山口忠、ヒプノシスマイクの夢野源太郎、幽谷のモリアーティよりウィリアム・ジェームズ・モリアーティ、もう顔面が勝ちすぎる。女の子はもちろん男でも惚れる顔面してるよね。貧乏エピソードでタオルに醤油を染み込ませて吸っていたっていうのがね、もうめちゃめちゃ印象に残ってるけど、この顔面で吸ってたらもうなんか絵になるよね。コメントを読みたいと思います。声が好き、甘いボイスが大好きです。文学に優れていて言葉遣いが綺麗で、作詞された曲の世界観が好きです。完璧人なのに中二病にかかってるところも愛おしいです。とにかくハイスペック、声がいい、顔がいい、お芝居が上手、歌が上手、楽器ができる、作詞作曲ができる、頭がいい、料理ができる、文章が書ける、謙虚、トーク力が面白い、ハイスペックすぎませんか。あとあざといファンサの鬼。続きまして16位、石田明さんです。1967年11月2日生まれ、愛知県出身、大型です。エヴァシリーズの渚薫、銀魂の桂、集め友人帳の名取秀一。石田明さんはマジで男女ともに人気があるわ。ほんで女性ファンの方はねめちゃめちゃ子さんが多そう、ずーっと好きみたいな人が多そう。コメント読みたいと思います。石田しか子さんしか全てが好きですね。上品でいて声に芯がある、誰にも真似できない澄んだ声で大好きです。この人は神ですね。一言で言うと神です。ナルトのガーラの時がものすごく好きです。疾風伝に入ってすぐにガーラが暁にさらわれて一度1秒抜かれる時があるのですが、そこのガッて声がすごく好きです。そしてガーラで一番好きなシーンはやっぱりあのナルトを認めるところですかね。あの時の石田さんの声はとてもなんか言葉で表せないくらいの神棒でしたね。あと銀魂の桂役の時がすごく好きです。基本的に銀魂ではエリザベスが好きなのですが、エリザベスと話している時の石田さんの声がマジで好きです。そんな落ち着いたキャラ
ラが多い石田さんですが、サイコパスというアニメで係修正というキャラを演じた時は普段とのギャップが激しかったですね。係自体もチャラい性格なので、こんなキャラもできるのかって思いました。やっぱり声優さんはすごいですね。長い、とても愛情を感じた。続きまして第15位、浪川大輔さんで、1976年4月2日生まれ、東京都出身、 B 型です。ルパン三世の石川五右衛門、ブリーチのウルキオラ、君に届けの風早、小学生の頃から劇団員としてね活躍されていて、もう演技力はすごいですよね。コメントを読みたいと思います。及川徹に命を吹き込んでくれてありがとう。よく天才子役だったといじられキャラに徹してるけど、その天然さも含め、小姉にあれだけの情感の機微を乗せるテンプの際に長けている人、一度は離れかけた業界に舞い戻った奇跡の大天使なイメージ。演じ分けがすごい。フェイト作品に登場するウェイバーベルベットとロード・エルメロイ2世やヘタリアのイタリア兄弟など、演じ分けの演技幅が素晴らしいなと思いました。続きまして第14位、松岡義嗣さんです。1986年9月17日生まれ、北海道出身、大型です。男子諸君みんな大好きでしょうっていう声優さんね。男子が好きなね作品に絶対出てるでしょっていうね、ハーレム王ですよ。まずソードアートオンラインの桐ヶ谷和人、五等分の花嫁の風太郎、さやかのの友やね。コメント読みたいと思います。この人が出てるアニメは面白い。我が見るアニメはほとんど松岡さんがいるぞ。鬼滅の刃、リゼロ、五等分の花嫁、乙女ゲームの破滅フラグしかない悪役令嬢に転生してしまった、それとソードアートオンライン、まだまだある。最初のきっかけがソードアートオンラインかな。松岡さん意識してみたの、あ、声優としてね。 PS11 でも松岡さん出てるアニメたくさんある。あと声がいい、キリトの声好きだから、キリトイコール松岡さんだから。猪之助とかの声もいいよね。あと風太郎とか同じ声優だからといって結構声違うから、この3人けどキリトっぽいところとか風太郎っぽい。なんかこのコメント書いた子可愛いね。いろんな役ができる。主人公役はもちろん、悪役などをやらせてもぴったりすぎて、すごい自分の中で演技が上手い声優だと思います。続きまして第13位、来ました、僕大好きです、もこの福山潤さんです。1978年11月26日生まれ、大阪府出身、 A 型です。コードギアスのルルーシュ、男の子はみんな好きでしょこのキャラ。実際にいたらホストとかしてほしい。三つぐで、ワーキングの高梨くんをやってるかと思えば、中二病でも恋がしたいのね、高梨立花の彼氏である富樫くんのね恋をしているというね、ソータとね、あのユータみたいな、なんかそう、ちょっと名前も似てるね。わかる、なんだよ。コメント読みたいと思います。声優として大人気の福山さん、歌の活動もしていて、中でも気になるあいつはポンチョーヌの歌と PV が可愛さを増しています。福山さんがポンチョが好きなことで、私も一時期すごくポンチョにハマったほどです。アフレコやアニメのイベントなどでもイケボなのに面白いトークなどおすすめです。個人的にはコードギアスのルルーシュが初恋です。アニメであの低い声が福山さんのイメージだったのですが、実は高い声が多いことのギャップに驚きました。イベントやラジオでは頭の回転が早いのでしょうね。マシンガントークがとても面白いです。そして衣装がおしゃれ、いつも一癖あるデザインで福山さんらしいです。ふふっと笑える親父ギャグも好きです。めちゃめちゃいい声ですよね。ということで第12位、岡本信彦さんです。1986年10月24日生まれ、東京都出身、 B 型です。色赤のかっちゃん、とあるシリーズのアクセラレーター、個人的には直撃の黒牙が好き。なんとも言えないがなり声、あれがかっこいい。コメント読みたいと思います。かっこいいハスキーボイス、とあるのアクセラレーターやバクマンの新妻エイジは喉が潰れるんじゃないかと思うようなすごい声で、プロの声優さんってすごいんだなと思いました。青エクの奥村凛もかっこよさが出ていてお気に入りです。サイコパス声優と言われているけど、初めて信彦様の声を聞いたのが声優 YouTube のヴィランなんですけど、あまりのクオリティに、ああこの人歌うまいなという小学生の感想、いや初心に帰ったような感想しか出てこなかったです。乙女解剖も最高。オールマイト日本でエンディング役の谷山紀章さんの真似をした時が個人的にツボです。声優と夜遊び、浪川石川の木曜日に出演した時はかなり画面に見入ってしまっていて、1時間半丸々 iPad にかじりついていました。はい、ということで続いて11位、前半戦ラストは小野大輔さんです。1978年5月4日生まれ、高知県出身、大型です。進撃の巨人のエルヴィン、ジョジョシリーズの空城城太郎、プロ執事のセバスチャン、もう低音ボイスで甘くてセクシーといえばもう小野 D、 めちゃめちゃかっこいい。コメント読みたいと思います。ハンサム、黒執事のセバスチャンが一番のハマり役だと思っています。昭和のハンサムという異名があります。声と人柄がいい、どんな役でもできる努力家、ラジオから伝わるパーソナリティも魅力、声優としてもタレントとしても安心感があって好き。産んでくれてありがとうございます。直接会ったら死にます。わかるよ、なんか推しの声優さんとかね、もうほんと生まれてきてくれてありがとうっていう感じになるよね。小野さんは上流階級の人とか組織のトップになるようなキャラが似合ってると個人的に思います。イベントでもアドリブとか他の声優さんと一緒に盛り上げてくれるからめちゃくちゃ面白い。はい、ということで
で第11話小野大輔さんでした。ということで前半戦は終わりでございます。この時点で推しの声優さんもランクインしていましたか？コメント欄で教えてください。ランクインしてなかったとしてもね、ランクインしていたとしても後半戦ぜひ見ていってください。10位から1位発表で最後までありがとうございました。バイバイ。